ジュゼスゲカレックスアイシノスタッシュヤは、カヤツリグサカスゲ属の植物の一つ。直立する穂に大きめの花砲を並べるもので、ほぼ日本全国に分布し、露ボなどにも出現する普通種の一つである。常緑の多年生草本。匍匐枝を出さず、密集した株を作る。花のつく茎は高さ30から60センチメートルほどになる。キ部の鞘は、 泡褐色から単色褐色で少しだけ繊維状に細かく裂ける。また、用身のない鞘がある。葉は幅5から12ミリメートル、鮮やかな緑色をしている。この洋服はこの類ではかなり広い型で、また、中央の主脈と葉の縁の間を走る左右一体の側脈がかなり目立つ。下記は4から6月。花のつく茎は上部がザラつく。果は、 先端の頂きこぼが優勢で、オスこぼはこれ一つのみ。側こぼは2から5個あり、すべて姿勢。これらのこぼはいずれもほぼまっすぐに立つ。側こぼの下にあるツとは長い養生部があり、基部には鞘がある。オスこぼは線形で長さ2から3ミリメートル短い柄がある。お花な輪ペンは色が淡く、先端は鈍くとがある。メスこぼは 線柱形で、長さ2から5センチメートル、柄がないものから短い柄を持つものまである。メスコボには、下方が密につく。メバナリンペンは、色が淡く、先端は鋭く尖るか、あるいは鈍く尖る。ただし、メバナリンペンは、その長さが下方の1、3から半分ほどしかなく、そのために、下方の間に隠れがちである。下砲は長卵形で、 長さ4から5ミリメートルとかなり大きく、小ぼの主軸に沿って直立し、熟しても反り返ったりはしない。また花宝には、毛はなく、量の間には多数の脈が走り、先端部は長いくちばし状に尖り、その先の口は斜めに切り取られたような形になる。花宝は成熟するとやや膨らんで果実を緩く包み、また乾燥させると黒褐色に変色する。やせで、 長さ2ト、mm、ル、中東は3つに分かれる。和名は、樹スゲの意で、カホの形に基づくものである。ただし、柔らゲと本種と和名を交換した方が、合致するだろうと、牧野は述べている。北海道、本州、四国、九州と、それに、伊豆大島から知られる。また国外では、朝鮮と中国から知られている。森林の林園に生え、 そのような場所では路傍にも出現する。勝山は、ジュズスゲ武士セクト、愛種のスタシュヨとしており、日本産ではもう一種、カツラガーすげしいサブトゥーミガを挙げている。これは元来は中国で記載されたもので、日本では2003年に愛媛県から記録された。本種に似ているが、メバナリンペンが、さらに小さく、それに、本種のそれが平らであるのに対して内巻きすること。 および花宝が成熟するとやや反り返る点などが異なる。他に似た名前のものとしては、古樹樹茂しいマクログロッサやミヤマ樹樹茂しいティサチフローラといったものもあるが、それぞれ別の節のもので、類縁は近くない。外見上もさほど似ておらず、強いて言えばいずれも花宝が長大縁型で大きめ、という点くらいだろうか。沖縄樹茂本種の変種として、沖縄樹茂茂バリエーション。 ファスティジェタティーゴヤマがある。基本編種との違いとしては、下方が一回り小さいこと、及び、基部の鞘が脳赤色から暗視色と赤みが強いことが挙げられる。また、家系の上部の小母さんから5個が、より接近してつく傾向があるという。また、基本編種より、全体に緑が濃く、開花期は少し早いとも。この編種の分布は、基本編種より南に寄っており、 本州では、関東南部伊勢、四国、九州、それに、津島や伊豆諸島、南西諸島まで知られ、国外に記録はない。ただし、南西諸島に広く分布するものではなく、奄美大島から沖縄本島にかけてのみ知られている。また、生育環境も、露防や林園よりは、ソリンの林床に出ることが多いという。ただしこの編集については、保育者の現職図鑑では、 言及がなく、また、琉球植物誌でも、基本編集の学名のみ記しており、この編集の名は、標準和名の別名としてのみ記されている。近いところでは、星野、正さではこの編集について、言及はあるものの、学名も示しておらず、またこの書ではまとめて扱う旨記されている。他方で、勝山では、基本編集の校内ながらも、学名を含めて、詳しく書かれており、 1> 同一ページではあっても、複数の写真を上げている。上野では独立の項を立てられている。どうやらこのあたり以降になって、はっきり区別すべきとの判断が固まったようである。以下、主として、星のほか、P460 勝山、P330 長田、長田、P60 長田、長田、P60 勝山、P330 長田、長田、P60 牧野、 P795 勝山、P330 星のほか、P460 勝山、P330 から332星のほか、P462 勝山、P330 国城、P105 勝山、P330 八島、P723 国城、P105 星野、正木、P P174 勝山、P318 から319城野、P105、P ありがとうございます。